在1時間過ぎちゃったからランキングがゼロになっちゃったっていう、本当に申し訳ないんです。本当にごめんなさい。さっきランキングに来てくださった皆さん、ランキングに来てくださった皆さん、本当にごめんなさい。ちょっとすごいこと起きちゃったので、とんでもないびっくり、本当にそんなことあると思うくらいとんでもないこと起きちゃったから遅れちゃいました。シギタンからとうとういただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。とうとういて、でも本当にごめんなさい。ランキングにいらっしゃった皆さん、ちょっと説明したくて、ちょっと皆さん来てから説明させてください。エズモンさんからお化けかわいい、むしろかわいい。ちなみに20時になったら教えてください。20時まで配信しますので、ちょっと20時になったらごめんなさい。あゆちゃんに手袋をつけるところかわいかっためっちゃすぐ隣やん先っぷりの方がさっき会った方でね、本当にすごいこと起きちゃったから遅れちゃいました。びっくりするくらいすごいこと起きたのね。本当にそんなことあるって思うくらい、意外と声漏れちゃうわ。だからランキングねゼロからになっちゃうんですけど、でもどうしてもすごいこと言うよ。くしゃみしたい。アニメの卒業イベントセレモニーね、出るのでの待機、そうです。待機してアユを見届けて、レンまで行って、で戻ったら、とある喋ったことないスタッフさん、多分 AKB ショップの方かな、喋ったこと記憶がなかった、会ったことも多分あまりない方初見です、全然初見じゃない方が初見ですって言うんだけど、全然ちょっと申し訳ないくらい知らない方がに声かけられて申し訳ないくらい知らない方に何か言うねん、全然知らない方に声かけられて、この人覚えてるって写真見せられたのね。めっちゃ綺麗な方で、めちゃめちゃ綺麗で、なんかアーシャみたいな写真、アーティスト写真見せられたのね。誰って全然記憶にない。苗字がね、苗字が台湾の人の苗字なの。私台湾の人の芸能系の友達いないよ。まあ知ってれば、昔オーディション一緒に行った人ならそれは知ってるけど、全然知らない人。何そのエマチェンと知り合いだよみたいな、なんか全然知り合いじゃない人が知り合いだよみたいな的な。私本当にオーディションの一生の人しか、本当に芸能関連の友達は本当に一人もいないのに、誰ってなって、学生の頃一緒に遊んでたって言ったってってなって、名前がひらがなだけど苗字が台湾の人の苗字で、台湾の人の苗字っていうのは言い方ちょっと違うか誰ってなって、でも名前はこれ、本当の名前はこれじゃないけど、顔は、写真はこれ、写真見てた。待って、知ってるかもってなって、知ってる人だった。今は AKB ショップの方で働いてるらしいよ。
誰かというと、学生の頃私すごい、まあ、日本憧れてた日本に憧れてて、でその誰に紹介してもらったのかちょっとはっきり覚えてないけど、なんか日本が好きだからその友達紹介してもらって、その生まれはどっちなのか覚えてないけど、育ちは日本で、で中学生くらい、小学生、中学生、高校生くらいからかな、台湾に戻ったので、もう本当にあのもうほぼ日本人、ただ血が台湾人っていう子でね、だから日本に憧れてたから、私だから友達にその子を紹介してもらって、友達になってくれた方が、で私デビューして、ほとんどの知り合いの連絡先も消しちゃったから、だからもう8年以上前の付き合いなの。しかもかあの名前も違う名前になってて、まあ、開かないになっただけでだけど、最初分からなくて消したの。うん、そうなの。本当に高校、本当に指で数えられるくらいしか残ってない、なくて、そうなの、基本、うん、パンちゃんとか、うん、そう本当にほとんどの友達も連絡して、待ちやりね、うん、そうなの。みおちはそのままだけど、下の名前がひらがなにしたっていう。しかも写真がね、もうアーシアよ。全然あの裏側のスタッフみたいな感じじゃなくて、本当にアーシア、もうアーティストみたいな写真で、びっくりした。私本当に芸能友達いないのに、誰？誰？知らないって最初思ったのね。びっくりして。待って、知ってる。でも8年前、私の記憶上は8年前の顔だから、全然とんでも別人なの。ちょっと別人、ほぼ別人なの。名前も違う、花より団子、韓国版のがすごい、地元本当にみんな見てた、私は見てなかったけど、だから友達とあんまりそのアイドルの話とかしてなかった、喧嘩しちゃうから、私 AKB だけ見てたからAKB と K-POP みたいな感じだったから、うん、で、そんなことある？で、向こうは絶対私 AKB に入ったこと知ってるし、で、その、でも私は絶対、はい、はい、あの、先に AKB に入ったから、けど、え、私からしたらびっくりよ、え、いつ入ったか全然知らなくて、しかも本当にたまたま会ったスタッフさんなの。え、今までなんで私に行ってなかったのって感じ。でも本当に知らなくて、あの、びっくりしたの。来月の握手会で多分現場来るかもしれないの話して、8年9年前もすごない？そんな婚約でも、あ、でもそのスタッフさんも本当にたまたま、全然なくて、もうたまたま会って、お話とかもなくて、なんか、マジェンさん、あの、この人知ってるみたいな、急に誰って言って、誰誰誰って感じだったから、びっくりした。入社してもう長い、なんか、わかんない。わかんない。それも知らなくて。びっくりしたの、本当に。そんなことある？マジで忙しいから気を使ってたの。いや全然、さっきずっと楽屋に行ってた、全然楽屋でセリフ練習してた。今もう練習しようと思ったけど、喋ったことからね。20時からまで配信しますけど、そうなの、握手会
か行ってなくても話せるのは羨ましい。さっきのスタッフさん、私の、あの昔の友達どっちもお仕事なので別に私と話したくてとかそれじゃなくて、あのお仕事です。待って、びっくりした、本当にびっくりして、もう来月会うかもしれないのですごい楽しみにしてます。あと、私も会いたいって言って、あ、じゃあマネージャーさん経由で連絡先聞いてみる、あの送ってもいいかちょっと聞いてみるね。多分この仕事マネージャーさん経由で連絡先もらえるかもしれないけど、そう、世間意外と狭いの。そんなことある？まあ、世間狭いと思って、すごいよ、すごい話じゃない。サタブさんからお星様いただきました、ありがとうございます。ふう、再会できたらいいね。そう、でもまあ会えるやん。え、待って、本当にびっくりした。デビューしてほとんどの知り合いの連絡先も消した。もういとこのお兄ちゃんたちも消した。ほとんどの人の連絡先も消したの。あ、モモコは最初から持ってなかった。最初から持ってなかったモモコ。別に誰もモモコのコメントしてなかったのね、自分で。桃子は最初からいなかったけど、ほとんどの人の連絡先消したのね。めんどくさくなったっていうか、いとこもダメなの。なんかね、いやダメとかそういうわけじゃないけど、 LINE ごと消しちゃったのね。でも一旦本当に間違えて LINE ごと消しちゃったたのね。のと、ちょっと当時のマネージャーさんが厳しくて、 LINE 見られてて、でこれ誰とこれ誰とか、え、いとこのお兄ちゃんだけど、え、お兄ちゃんだけどってなって、 LINE ごと LINE ごとでした。なんか、え、でもお兄ちゃんです、うちのお父さんのお姉さんの息子だけど、それってもう、どうぞ、すべての LINE のいいよ、どうぞご自由に、私怪しいことございますだったけど、ちょっとめんどくさくなっちゃって、当時ちょっと本当に厳しくて、見失うのに、見られて怪しいことがないけど、どうぞどうぞ、説教もないなかったみたいな、どうぞご自由に、まあね、それもね、と、まあ、当時自分いっぱいいっぱいで、とりあえず当時のね、ちょっと連絡もね、基本本当に数人しか残ってなかったって話、だから仲良かったけど連絡先消したのね。恋愛禁止、いやいや、キモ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 、あの仲良くないいとこのお兄ちゃんはちょっとやっぱ違う違う、それは絶対違う、100% 違うので、それご安心を、本当に全部ね、友達の
マジで面白いね。ありがとうございます。まあまあまあ。うん。だから自分で言うのはあれなんだけど、たまにしか会わないから仲いいけど、仲良く仲いいお兄ちゃんたちと仲良くないお兄ちゃんたち。でもめっちゃ仲いいよ。3人は、ね、あんまり仲良くない。あ、20時になった。そろそろ。撮ってない。なんかびっくりして。しかも写真本当にアーシャっぽい。さっき読んでなくて本当にごめんなさい。本当にごめんなさい。もうさっき壇上に来てくださった皆さん、またなんかその人と死んであったら教えてね。うん、教え。写真見て大人になったなって。まあそれがすごいよ。またなんか来月なんか進展あったらいいね。クリスタ、また続きをです。順位はのんちゃんです。順位は3です。7位はマチャハートさんです。6位はにゃー安心安全マジ、うん、そうなの、どうしよう。安心安全。4位はおくちさんです。ありがとうございます。3位はえともさんです。ありがとうございます。2位はしぎさんです。拍手会ありがとう。生マチャにやっぱ可愛かったです。ラブ。ありがとうございます。では皆さん、さっき壇上に行ってくださった皆さん、本当に申し訳ないんです。この後は、あゆちゃん撮ったらあゆちゃんの方行きます。さっきも言ったけど、りなちゃんの方行きます。かぶったらあゆちゃんの方行くんだけど、できれば両方行きます。サドルさんからお星様いただきました。ありがとうございます。ではでは、また今日配信はここまでにしようかなと思って、その明日は長い一日になるから、明日もしかしたら追い込む配信するかもしれないけど、またです。また後でセレモニーの、ありがとうございました。